こんにちは、満点花姫です。はい、今日は書道の基本を動画にしていきたいと思います。早速お話を始めていきます。まず書道とは日本のカリグラフィーのことで、書は書くこと、道はやり方または方法を意味します。そして書道は日本の伝統的な芸術の形式で最も古いものの一つでもあります。書道は侍や貴族にとって不可欠な教養でした。侍になりたい人は書道をしっかり学びましょう。それには道具を揃えなければなりませんね。では道具の説明をしていきます。筆、これが墨、墨汁と呼ばれるものです。これがすずり、墨を入れて使うものです。これが半紙、ここに文字を書きます。そして下敷き、こういう風に文字が書きやすいように線を引かれたものっていうのが一般的です。そして文鎮、文鎮は下敷きに半紙を乗せて、こういう風に紙をピンと貼るために重しとして使います。これらを揃えてみましょう。さて、書く前に書道にはいくつかのスタイルがあることも説明していきます。ブロック体の楷書、私が動画で書いているものは大体が楷書です。一番ポピュラーなスタイルになります。楷書がより砕けて動きのある行書体、そして草が風にそよぐように字が滑らかに続く草書など、いくつかの異なる筆の動きがあります。今日は書道の基本的な技を書きながら説明していきます。ではまず止めからいきます。止めは線の一番最後に使う技です。線を引きます。下にコブができないようにゆっくり離します。すると最後こういう形になれば成功です。何回か書いていきます。はい。失敗例としては、ゆっくり離さないですぐに筆を離してしまうと、こういう風にギザギザした終わりになってしまいます。では次、羽。羽も線の一番最後に使う技です。では実際に羽を描いてみます。ゆっくり離して45度に跳ね上げます。コツは羽をする前に一旦筆を止めて跳ねます。では失敗例を書いていきたいと思います。これは角度が急すぎてしっかり跳ねれませんでした。これも失敗です。角度が開けすぎて下の方に跳ねてしまうのもこれも間違いです。しっかり45度になるように跳ねましょう。次は払い。払いは細く入ってここで一回力を入れます。スーッと真横に引いていきます。ではもう一度書きます。細く入ってだんだん太く、力を一旦入れてスーッと横に伸ばしていきます。ではもう一度細く入って力を入れてだんだん横に引いていきます。では失敗例を書いてみたいと思います。
これは形が綺麗ではありません。これも最後の払いが綺麗ではなくて、土の子みたいな形になってしまいました。綺麗な払いとは、ここが緩やかな傾斜、筆の下の部分っていうのがしっかり折れ曲がって、ここが直線になっているのが綺麗な払いです。なのでこういう形になるように目指して書いてみてください。漢字には必ず止めや羽、払いっていうものが使われますので、ぜひこれをマスターして書道を練習してみてください。今日の動画はここまでです。見てくださってありがとうございました。また見てください。バイバーイ。よし、いきます。レッツゴー。で、同じぐらいの長さで払います。短く、下よりは長く、真ん中で等間隔になるように留めます。筆を置いてまっすぐ下ろして、一番下のラインのところで跳ねる。